今日午後、日本の排他的経済水域内で許可を得ずに操業したとして、中国漁船の船長が現行犯逮捕されました。第10管区海上保安本部によりますと、今日午後1時過ぎ、鹿児島航空基地の航空機が十島村の臥蛇島から西におよそ80キロの海上で操業していた中国のサンゴ漁船を発見しました。その後、巡視船が中国のサンゴ漁船に停船命令を出し、第10管区海上保安本部は午後4時30分に日本の排他的経済水域内で許可を得ずに操業していたとして、この船の中国人船長、フー・ピンロン容疑者を現行犯逮捕しました。